やあ、僕はグリーンザールス。今日は清武町にあるゴーヤーのハウスに来ているよ。ザールスくん、こんにちは。野崎さん、こんにちは。野崎さんのハウスには青々としたゴーヤーがいっぱいなっているね。そうだね。宮崎県のゴーヤーは収穫量と出荷量が全国の第2位なんだよ。宮崎県は日照時間が長くて温暖化気候を利用してハウスと露地ゴーヤが栽培されているんだよ。一年中収穫することができるんだよ。野崎さん、ちょっと言いにくいんだけど、ゴーヤは苦くて僕ちょっと苦手なんだ。昔のゴーヤとすると今のゴーヤは苦味がとても軽減されていて食べやすいんだよ。それなら僕も食べられそうだね。他の県のものよりビタミン C が約 1.4 倍多く含まれていて、宮崎県のブランドに指定されているんだよ。そんな宮崎県のゴーヤは宮崎ビタミンゴーヤと呼ばれているんだよ。ところで野崎さん、ゴーヤの栽培で大変なことって何？交配作業が一番大変かな。ゴーヤの実を大きくするために雄花の花粉を雌花に一個一個受粉しないといけないんだよ。ザウルス君、ここでゴーヤークイズ。受粉してから収穫まで何日かかるでしょうか。1番25日、2番35日、3番15日。1番の25日。ブブー。正解は3番の15日だよ。こんな立派なゴーヤーになるなんてすごいね。私たちが大切に育てた宮崎ビタミンゴーヤー、たくさん食べてね。